昨日はかち上げのものすごい破壊力を見せました千斗龍。7勝4敗と今日の一番に勝ち越しをかけます。でこちらの青木山も7勝4敗、勝った方が勝ち越しという相撲です。このところ首を痛めてなかなか当たれないんだということを話している青木山ですが、もろ手突きあるいは昨日はかち上げということで立ち合いに工夫しています。西方青木山、西十両7枚目、滋賀県彦根市出身、時津風部屋。東方千斗龍、東十両6枚目、アメリカ・ミズーリ州セントルイス市出身、友綱部屋。では青木山の昨日の立ち合い、高藤力との対戦、青木山が突き押しの対戦相手に対しまして勝ち上げていきました。その相撲を見ながら、正野アナウンサーのリポートも聞いてみようと思います。正野さん、流れだとは思うんですが、はい、勝ち上げから小手投げになりましたね。そうですね、やはりあの取り組み終わった後も記者団から珍しいですねと言われたそうですよ。しかしあの本人はですね、勝ち上げ結構やるんですよという話なんですね。はい、あの岩瀬さんから紹介があった通りですね、首を痛めていますので頭からいけない、はい、あの突っ張ってもこうなかなか頭を下げていかない、したがってあの勝ち上げは一つの武器だって言うんですね。はい、あの結構長いの中でやってることが多いんですよと本人は言うんですね。はい、今場所は足も出ているしよく手も出ていると、押し相撲同士今日は攻めますよと話してましたね。春日山さん、はい、まあ、ベテランですからそのあたりうまく工夫もしていますよね。そうですね、あの何場所か前ね、首怪我してからたまに勝ち上げ青木山もやってますよね。はい、今日は相手がどんどんと千斗龍が頭から突進してきますよね。そうですね、まあ、立ち合いで決まるんじゃないですかね、勝負はね。弾丸のような千斗龍の突進、かつての青木山ならば頭から当たっていったところなんでしょうが、そうですね、今日はどうするでしょうかね。勝った方が2場所ぶりの勝ち越しということになります。ともに先場所は負け越しでした。元幕内同士、やはり立ち合いが大きな鍵です。制限時間いっぱいです。もろ手突きからはたく、送り倒し、青木山の勝ち、勝ち越しです。突っ張りを顔目のあたりに受けながらよく動きました。千斗龍もどうしたんでしょうか。しかし起き上がってきます。千斗龍はこれで7勝5敗です。やはり考えてきましたね。ただいまの決まり手は送り倒し、送り倒して青木山の勝ち。春日山さん、この流れは、まあ、あのもろ手でですね、千斗龍の、出足を止めてですね、はい、あと引きでですね、うまくバランス崩しましたよね。もう千斗龍はあのバタバタしちゃったんでね、もう残せませんよね。あんなるとバタバタさせたわけですよね。そうですね、あの、はい、やっぱり立ち合いですよね。立ち合いのもろ手でですね、千斗龍の、出足を止めたのが良かったんじゃないですかね。はい、あと引きですよね、引きもタイミングよく引いたんで、はい、もう下半身がついていかなかったですよね。